昨日の動画、おとといだったっけの動画でこう鼻をもじもじして何秒出せるかの、動画を出したと思うんですけれど、その下の、概要欄じゃないよ、コメントであれ、次は5分間でこうやって何回出せるかをやってくださいっていうのが来たのでやってみたいと思います。ではまずこちらからね作っていきたいと思います。結果は6回でした。最初のね前半が一番良かったね。はいという感じで終わりたいと思います。最後までご視聴ありがとうございました。チャンネル登録、グッドボタンよろしくお願いします。バイバイ。